入祭書。神は私の光、私の救い、私は誰も恐れない。神は私の命の砦で、私は誰をはばかろう。父と子と聖霊の皆によって、アーメン。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の交わりが皆さんと共に。皆さん、神聖な町を祝う前に、私たちの犯した罪を認めましょう。全能の神と兄弟の皆さんに告白します。私は思い、言葉、行い、怠りによってたびたび罪を犯しました。聖母マリア、すべての天使と聖人、そして兄弟の皆さん、罪深い私のために神に祈ってください。全能の神が私たちを憐れみ、罪を許し、永遠の命に導いてくださいますように。アーメン。主を憐れみたまえ。キリストを憐れみたまえ。主を憐れみたまえ。祈りましょう。すべてを照らしてくださる神を、あなた暗闇にさまよう人たちが誠の道に立ち返るように真理の光を輝かせてくださいます。洗礼を受けたすべての人が信仰に反することを退け、キリストに従って生きることができますように。聖霊の交わりの中であなたと共に世々に支配しておられる本子、私たちの主イエス・キリストによって。アーメン。使徒パウロのガラティアの教会への手紙。皆さん、自由を得させるためにキリストは私たちを自由の身にしてくださったのです。だからしっかりしなさい。奴隷のくびきに二度とつながれてはなりません。ここで私パウロはあなた方に断言します。もし割礼を受けるなら、あなた方にとってキリストは何の役にも立たないことになります。割礼を受ける人すべてにもう一度はっきり言います。そういう人は律法全体を行う義務があるのです。律法によって義とされようとするなら、あなた方は誰であろうとキリストとは縁もゆかりもないものとされ、いただいた恵みも失います。私たちは義とされた者の希望が実現することを霊により信仰に基づいて切に待ち望んでいるのです。キリストイエスに結ばれていれば、割礼の有無は問題ではなく、愛の実践を伴う信仰こそ大切です。神に感謝。東証支援。神よ、あなたの言葉は私の足の灯火、私の道の光。あなたの定めを思い巡らし、あなたの道に目を注ぐ。私は起きてを喜ぶとし、あなたの言葉にこぼされない。神よ、あなたの言葉は私の足の灯火、私の道の光。神よ、あなたの言葉を生涯守れるように、豊かな祈り恵みをお与えください。教えの偉大さを悟れるように私の目を開いてください。神よ、あなたの言葉は私の足の灯火、私の道の光。アレルヤ、アレルヤ。神の言葉は生きていて力があり、心の思いと計画をわきまえる。アレルヤ、アレルヤ。
主は皆さんと共に、また司祭と共に、ルカによる福音。主に栄光。その時、イエスは話しておられたが、ファリサイ派の人から食事の招待を受けたので、その家に入って食事の席に着かれた。ところがその人は、イエスが食事の前にまず身を清められなかったのを見て、不審に思った。主は言われた。実にあなたたちファリサイ派の人々は、杯や皿の外側はきれいにするが、自分の内側は強欲と悪意に満ちている。愚かな者たち、外側を作られる神は、内側もお作りになったのではないか。ただ器の中にあるものを人に施せ。そうすればあなたたちにはすべてのものが清くなる。キリストに賛美。キリストに賛美。自由を得させるためにキリストは私たちを自由の身にしてくださった。自由、何から自由なのですか。イエス様はその自由を私たちに教えられた。体を持って、心を持って、体を持って教えられた。イエス様は言います。与えなさい、与えなさい。自分の命を超えても与えなさい。自分の命の中にいる、それは自由ではありません。自分の命を捨てても与えることができる、それが本当の自由です。そしてその私たちは何のうちにいますか。人々の中にいるのですか。人々の思いの中にいるんですか。そうではない。私たちは神の御心のうちにいるんです。そしてその神の御心のうちにいることを知ったときに、人々から自由になります。そしてその人々から自由になったあなた方人の中に入ることができます。自由な心で入ることができる。みんなが自由になって一緒に集まる。それが神様の御心ではないですか。いえ、それは本当の自由ではないですか。イエス様によって本当の自由を知った。そして今日のガリラヤの手紙の教会で言います。ガリラヤでは異教のうちに規定があった。規定のうち守らなければいけなかった。そしてガリラヤの人たちはキリストを知った。キリストのうちに自由を知った。でもそのキリスト者のうちにはユダヤ教の立法を守らなければいけないという規定を与えられた。本当の自由は何ですか。もしあなた方はキリストのうちに神様を見るならば、あなた方立法のうちに神様を見るならば、立法を全部守らなければいけない義務があるということを知っておきなさい。立法を全部守る、そんなことできますか。立法は文字のある立法ではなくて、本当の立法は神の御心です。の神の御心のうちに入りなさい。それは立法です。そして言います。立法によって義とされようとするならば、あなた方はキリストと何の怒りもないものとなってしまいます。義となる神のうちに全てを捧げる、それが義です。神様とつながっている命でつながりを感謝する、それが義です。そして神様のために自分のできることを行う、それが義です。もし立法によってその義をするならば、あなた方はキリストと何の関係がなくなってしまう。キリストとつながっている、キリストの命とつながっている。そしてそれを祝う、それが義ではないですか。キリストの心の内に歩む、それが義ではないですか。そして言います。霊によって信仰に基づいて義を待ち望みなさい。義を行いなさい。そして言います。立法から解放されたときに、そしてその立法から解放されて愛の実践に生きるときにが本当の信仰です。本当の義です。私の信仰は何に基づいて歩いていますか。あなたの信仰の生活は何ですか。それをもう一度思い巡らしたいのです。イエス様はファリサイ派の人から食事の招待を受けた。そしてその家に入った。そして食事の席に着いた。でもファリサイ派の人が言います。なぜあの方は立法の先生というのに、なぜみんなのその立法に書かれていることを知らないのか。食事の前に身を清めなければいけない。それをしない。それを思いました。イエス様はそれを見て言います。あなたたちファリサイの人々は杯や皿の外側はきれいにするが、自分の内側は強欲と悪に満ちている。なんかそれ私たち言われているようです。あなた方立法
あなた方は外側きれいですが、祈ってますよ。教会に行ってますよ。聖書を読んでますよ。あなた方はそのうちにあって、心はその聖書のうちにありますか？神の御心のうちにありますか？神の愛のうちにありますか？それを問われているように思います。あなた方はきれいな外側を持っている。でもイエス様は言います。外側も内側も神様は作ったんですよ。でもその内側のものが神のものとなっていなかったら、その外側は何の役にも立たない。あなた方は外側によってはその人とつながるんですか？そうではない。内側によって、その心によってつながるのではないですか？そしてあなた方の心を人に与えるものとなったら、あなた方自身が、あなた方の心が、あなた方の思うことが、思う出来事が、それを人に与えるものになったとき、あなた方の心がきれいになる。あなた方の外側もきれいになります。外側を示すのではない、外側をもらうのではない、その内側をもらって、その人とつながりなさい。その時に一緒に歩くことができる。その時に信頼がある。その時に信仰がある。その時に一緒に歩くことができる。それを思いなさい。そのように思います。器の中にあるもの、あなたの中にあるものを人に施しなさい。そうすればあなた方は清くなる。本当の愛を知る。本当のつながりを知る。そんなことを言われているように思います。あなた方は何につながっていますか？あなた方はそのつながっている人に自分を与えることができますか？そんなことを今日言われているように思いました。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるパンはあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。この水とぶどうその新品によって人となられた方の神聖に預かることができますように。神よ、あなたは万物の作り主。ここに備えるぶどう酒はあなたからいただいたもの、大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主。皆さん、この捧げ物を全能の神である父が受け入れてくださるように祈りましょう。全能の神をここに捧げる供え物によって私たちを清め新たにしてください。あなたの言葉に従って生き、御旨を行う者に約束された報いをいただくことができますように、私たちの主イエスキリストによって
アーメン。アーメン。主は皆さんと共に、また司祭と共に心を込めて神を仰ぎ、賛美と感謝を捧げましょ聖なる父、全の永遠の神、いつどこでも主キリストによって賛美と感謝を捧げることは誠に尊い大切な務めです。あなたは人を愛によって作り、正義に背いて罰せられた民を憐れみにより主キリストを通してあがなってくださいました。神の栄光をたたえ、剣の敬うすべての天使は共に喜び祝い、私たちのこれに合わせて謹んでたたえます。聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな、万軍の神なる主の栄光は天地に満ち、天の糸高きところにござるな、おむべきかな、主の名において来たるもの、天の糸高きところにござるな。誠に尊くすべての聖々の源なる父よ、今聖霊によってこの供え物を尊いものにしてください。私たちのために主イエス・キリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、感謝を捧げ、割って弟子に与えて仰せになりました。皆、これを取って食べなさい。これはあなた方のために渡される私の体である。食事の終わりに同じように杯を取り、感謝を捧げ、弟子に与えて仰せになりました。皆、これを受けて飲みなさい。これは私の血の杯、あなた方と多くの人のために流されて罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主の死を思い、復活をたたえよう。主が来られるまで。私たちは今、主イエスの死と復活の記念を行い、ここであなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御血に共に預かる私たちが聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会の思いを起こし、私たちの教皇フランシスコ、私たちの司教タルチスを菊内層、すべての教会層をはじめ全教会を愛の完成に導いてください。また復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟姉妹と
すべての人を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。なお、私たちを憐れみ、神の母、乙女マリアと聖ヨセフ、人とすべての時代の聖人とともに、永遠の命に預からせてください。御子イエス・キリストを通して、あなたを褒めたたえることができますように。キリストによって、キリストと共に、キリストのうちに、聖霊の交わりの中で、全能の神、父であるあなたに、すべての誉れと栄光は、世々にあるまで。アーメン。主の教を守り、御言葉に従い、謹んで主の祈りを唱えましょう。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように、私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、現代に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられ、罪から解放されて、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望、救い主イエス・キリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は限りなくあなたのもの。主イエス・キリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和をあなた方に残し、私の平和をあなた方に与える。私たちの罪ではなく、教会の信仰会に、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。アーメン。主の平和がいつも皆さんと共に、また司祭と共に、互いに平和な挨拶を交わしましょう。主の平和。主の平和。主の平和。神の子羊、世の罪を除きたもう主よ、我らを憐れみたまえ。神の子羊、世の罪を除きたもう主よ、我らを憐れみたまえ。神の子羊、世の罪を除きたもう主よ、我らに平安を与えたまえ。神の子羊の食卓に招かれた者は幸い。主よ、あなたは神の子キリスト、永遠の命の糧、あなたを置いて誰のところに行きましょう。イエス様、あなたの命をいただきます。
キリストの恩から、キリストの恩から、キリストの恩から、父と子と聖霊の祝福が豊かにありますように。アーメン。ありがとうございます。13です。13です。拝領書、御言葉を聞いてそれを受け入れる人は100倍の実を結ぶ。祈りましょう。慈しみ深い父よ、御言葉と命のパンで養われた私たちを強めてください。御一人子の豊かな賜物で満たされ、いつもその命に生きることができますように、私たちの主イエスキリストによって。アーメン。主は皆さんと共に、また司祭と共に、全能の神、父と子と聖霊の祝福が皆さんの上にありますように。アーメン。感謝の祭を終わります。行きましょう。主の平和のうちに神に感謝。